で、こんな企画やんねん。くるくるちょもちょも、くるちょもちょも、今日はいい日だね。どれですか？OK。ということで、今日も始まりましたけれども、早く二人でワーキャーしたいよー。ごめんね。今日は何をするかと申しますと、くるちょもチャンネルでも一度お世話になりました100円ショップ我らがダイソー、ダイソーさんに行ったら大概のものはゲットできると、日常生活すべてダイソーさんのもので賄えると言っても過言ではないと。そんなみんな大好きダイソーさんのレジ付近に 78% の確率で陳列されているこちらを今日は吟味していこうと思います。ということで、ラムネ、そしていろんな味ラムネ大するかもしれないということですね。大好きなラムネ、そしてそんなラムネの変わり種味、マジでそんなことすんなよっていう味をですね、今日は味比べしていきたいと思います。それではですね、まずはみんな大好き懐かしの普通の味ラムネですね。これはもう早飲みたい、もう冷たいうちに。そしてこちらが大阪出身なんで、これは言っとかなあかんやろということですね。たこ焼き味、もう嫌ですね。ラムネは美味しく飲もうよ、ほんまに。どんどん行きましょう。はい、こちらキムチ味。キムチは大好きなんよ。それ言ったらたこ焼きもやし、ラムネにすなよ。ごめんね。そしてですね、まあこちらみんな大好き焼きそば UFO 味。まあちょっと権利の問題とかがいろいろあるやろうから UFO 味は書いてないけど、 UFO のイラストとか、こちらね、ピンクレディさんも UFO、 もう UFO って言うて持ってるやん、ほら UFO って言うて持ってるやん、こんなもんほんま。ごめんね。挑戦的ですね。あんまりこれ系の変わり種ドリンクって飲んだことなかったんで、一体どんな味がするのか行ってみようと思います。ということで、ワリゴー、早速ね、もう全部開けてバーってね、グラスに入れて飲み比べていこうと思います。大好きなラムネから。これな、開けるとき気をつけなあかんやつやな、パシューンなるやつですね、これね。あ、これマジでちょっとほんまタオルとか引いた方がいいんじゃない、せめてティッシュ。イエス。ほらほら、もう言わんこっちゃない。これがね、夏の風物詩的な部分もあるもんね。まずは、こちらのラムネを。ほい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 。ほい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 。ああ、絶対美味しい、こんな。続きまして、たこ焼き味。今ちょっと気づいたんですけど、普通のラムネだけ瓶なんよね。これ多分ね、プラスチック製、他のやつ。なんでやろう、たこ焼き風ラムネ、ソース風味って書いてるね。たこ焼きは入ってまへんで、って書いてる。いやっす。もうこぼれるの大前提やん、ほんまこれ。これもうピシャピシャになるで。ちょっとソースの香りするぞ。まあ、ジンジャーエールな感じよね。これ怖いよな。キムチラムネ。お前は大人しいんかい、ちょっと。あ、もうわからん。いろんな匂いがしてて、ちょっともうわからんな。とりあえず飲んでみよう。これね、色だけで言ったらいい感じなんよ。スパークリングワインのロゼみたいなノリですよね。ちょっとオシャンな感じで。これクリスマスパーティーとか出してもええんちゃう、全然。わからんのじゃ。まあ、ちょっと罰ゲーム感あるけど。たこ焼きもソース風味って書いてるし、これも濃い濃いソース風味。ソース飲もうぜって書いてるけど。ソース飲んだらあかんやん。ごめんね。近いんでしょうね。色的にもまあ近いもんね。なんか開け方うまなってきた。こぼさんくなってきたぞ。あ、これの匂いが、このやつなんかな、一番勝つぐらい、今開けた瞬間に香ってきましたね。色は一緒やな、でも。ジンジャーエールっていう、麦茶っぽい色してるね、こっちは。早速飲んでいこうかなと思いますよ。まずは、普通の美味しい美味しいラムネから。めちゃめちゃ美味しそうね。やばいね。今日これでええやん、もうこれで終わろうよ。あかんの。これでまたあかんの今日。やっぱラムネ美味しいな。でもやっぱラムネは瓶で飲むのが一番美味しいよね、絶対。
これビー玉カラカラ言わせながら。間違いないです。このビー玉が邪魔してくるとこもいいよね。さあ終わろうか。ごめんね。行きますがな、行きますがな。たこ焼きね、ソース風味。たこ焼き味じゃないでしょ絶対。ソースしか入れてへんやろ。知らんけど。ごめんね。うん、まずい。ごめんね。あー、絶妙にまずい。あかんこれ。何の味よ。ソース入ってないのよ。原材料名、砂糖、ぶどう糖、果糖、液糖、食塩、炭酸ガス、酸味料、香料、カラメル色素。それだけでこの味にいってるんや。でも味はソース味じゃない。完全に。カラメル色素。ああ。あかん。あかんやつ。ダイソーさん、あかんやつです。罰ゲームに使うやつじゃない。めっちゃ美味しいよ。じゃあね、こちら行きましょうか。こうやってもめっちゃおしゃれやもん、色的に。行きましょう、キムチ。もう匂いで笑かしてくるもんな、これ。イエス。ナイス。ごめんね。これは何や、原材料名は。砂糖、ぶどう糖、果糖、液糖、食塩、炭酸ガス、酸味料、香料、香辛料、着色料、赤色、102号。かなりまずそう。どっちもソースも入ってんし、こっちもキムチも入ってんし。なんなん？なんやろ。もう、なんか切なくなるまずさやわ、これ。最後ですね。UFO 味。これがね、他の追随を許さない匂いしてますけど、ちょっと行ってみようと思いますね。あかん。これはあかん。あかんど。これはあかん。匂いからしてあれやけど、一番きつい。そして全くソースではない。ブドウ糖、カトエキ糖、炭酸ガス、酸味料、香料、カラメル色素。一緒やん、たこ焼きと内容一緒やん、濃くしとんやん、きっと。汗すごいわ、はあ、しんど。アナルに入れた、ということで、ダイソーに売ってる変わり種ラーメン、こちらはですね、くるちょもチャンネルに数々出てくるショークグッズとして取り扱っていただきたいと思います。罰ゲームとかで使うならいいと思う。怖いもの見たさで試してみたい方ですね、全然おすすめしません。だったらラムネ4本買え。その方が絶対いいぞ。今年の夏も元気に過ごそうぜ。ということでありがとうございました。美味しい。